こんにちは。ただいまでしょうが。ご無沙汰してます。知ってたのか。どうも。知ってたくせに。ねえ、お葬式じゃないんだから縁起でも。いいじゃない。だってこの子のおかげでみんなこうやって集まれるんだから。そりゃそうだけど、はい、この家は俺が働いて建てたんだぞ。なのにお前なんでおばあちゃんちなんだ。頼むからさ、二人でどうにかしてくれよ。俺巻き込まないでさ。どうせパジャマ買うなら私のも一緒に用意してくれたって。スバルは演歌じゃないよ。演歌じゃないですよ、スバルは。兄さんができたら今頃どうなせば分かったもんじゃないですからね。だから謝ってたんじゃない。すいません、生きててすいませんって。誰だっけ、太宰治だっけ。林家三平じゃないの。これすいません、すいません。10年やそこらで忘れてもらっちゃ困るのよ。憎む相手がいないだけ余計こっちは辛いんだから。いつもこうなんだよな。ちょっと間に合わないんだ。